ハーフですか？ハーフじゃないです。日本人、日本人っていうか。ハーフですか？いや、ハーフじゃないです。ハーフですかってめっちゃ多いですね。ハーフ、ハーフじゃないです。本当に外国の血が一滴も流れてないので。わかりました。合格配信以来のショールームなんで、ちょっと自己紹介をしたいと思います。ひらがなケーキの小坂奈緒です。やっほー。本日6月20日にデビューアルバムが発売されました。イエーイ。え、なってからもう意識はめちゃめちゃ変わった？え、全然変わりますよ。例えば何をどう変えたの？まず食生活を変えて、うん、で運動するようにしてとか。え、運動してるの？何してるの？家で腹筋とか。えらい。何回ぐらいするの？でもできる限りやります。1年前の今日に奈緒が初めて、うんうんうん、あのオーディションのショールーム審査をやった日、うん、ね、そうよね。ちょうど初めて、初めて。なんか喋るのがあんまり得意じゃないから、ここでスキルアップしようっていうので一人で頑張りたいと思います。おしゃべりスキルアップショールーム第2弾スタートです。あ、今見つけたんですけど、先日ですね、舞台ザンビーに出演することが発表されました。おしゃべりスキルアップショールーム第3弾、イエーイ。猫、そう、猫。